5号艇峰竜太選手にお話を伺います。よろしくお願いいたします。お願いします。さあ、ここまで戦ってこられて船足の仕上がりはいかがでしょうか？はい、そうですね、あんまりこう自信はないですね。ここがいいとか出足とかちょっとなんか悪い感じしますね。明日の作業としてはではそのちょっと出足を求めて。そうですね、求めたいんですけどね、でもなんかエンジンの素性あんまり良さそうじゃないんで、まあなんとかキープできてるだけ、まあ明日もキープしたいなと思います。では12レースまでしっかりと時間をかけて。そうです、今日また新しいプロペラの加工にしたんで、それをちょっと煮詰めたいなと思います。はい、5号艇で戦う優勝戦となりましたが、まあ、コース取りから、まあ、どのようなレース作戦でいきたいですか？そうですね、まあほぼ5コースのダッシュだと思いますが、6コースですね。はい、今節ここまでスタートの見え方についてはいかがでしょうか？やっぱりどんどん気温が上がってきて、もう今日なんかはもう起こした瞬間ぐらいに遅れてるって思うぐらい誤差が出てるんで、明日はもうちょっとサバ読んでじゃないけど、遅れないようにスタートしたいなと思います。はい、それでは最後に優勝へ向けての意気込みをお願いします。はい、ちょっと優勝は、厳しいかなと思うんですけど、いいレースはしたいと思いますんで応援してください。